下面が出そう。手相道具準備しよう。そういえば。化粧道具。いきます。でれん。めっちゃ早く寝たんですよ、私。もうめっちゃ早かった。9時半ぐらいに寝たんですよ。早すぎた。けど、しっかり全然起きれなかった。ケイさん可愛い、ありがとう。昨日雨マジでやばすぎて大変だったね、みんな。昨日の雨はやばかった。もうね、豪雨って感じだった。もう超豪雨だった。ユージさん、ハヤトバありがとう。もう災害レベルの雨だと思った。困った。リップリップ、はい、オーケー。ちょっとくしゃみが出そうなんですよね。ヤスさん、ありがとう。マツさん、ありがとう。雨上がった。わからん、外見てないから。ちょっと見なきゃわかんない。疲れてる。くしゃみが出そう。よし、これで OK。 これにしよう。でもこんなにゆっくり支度してるけどね、実はね、15分ぐらいに終わらなきゃいけないんですよね。イヤホン。
はい、できた。で、重たい。今日はあれ持っていきたい。あれどこ？この前愛媛で買ったやつ。大ネズミ連れて行こうと思って。どこ行ったんだろう、わからん。なんかね、かけとったやつから一気に落ちてきたよね、この前。そっから見てない。直せよって話なんですけど、全然直してない。部屋が汚くて、あ、いたわ、ここに。ああ、オンエアに引っかかってる。あらあら、リュックリュックリュックに引っかかってる。かわいそう。どうしたらいいの？それはかわいそう。待って、リュックに引っかかってる。ででん、あ、こうこうしてこうできた。ボーネズミかわいい。汚れてる。かわいい。こうやって首からかけていく。本当はね、携帯も一緒にかけたいんだけど、携帯はぶら下げたいんですよ、こうやって一緒に。でも携帯一緒にぶら下げる紐がない。どうやったらさ、ぶら下げると、もここに紐通せる穴がある。ここと、ここに。どうしたらいいんだろうね。これの中に AirPods と紙ゴム入れる。あとお家の鍵も入れる。大事、なくさないようにね。これ入れた。これで行く、今日は。 OK。 ここ開く。この前ね、愛媛県いた時に買ったどんぐり共和国で、そう、かわいい。メンバーもかわいがってくれるんですよ、このボーネズミちゃんに。かわいいでしょ。どんぐり食べたことない。ダイナソー入った、ありがとう。忘れてた、歯磨き持ってかなきゃ。危ない、忘れるとこだと思った。
装道具にさ、まあ、ちょっと少なくていいんだけどね。化粧道具少なくしようかな。化粧道具少なくする。ちょっと減らす。重いよ。ちょっと減らせるやつ減らしていこうかな。今日はどんなメイクにいたしますか。これは減らせる。これはダメだ。これもいけるね。これもいける。これもいける。これはちょっとやめとこう。これいけるこれもいける。うん。で、こっちに移せばいいか。これいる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 。これなんだ。これはいらない。やっぱいる。いるわ。これいる。これいらんか。これいるね。分別していこう。あ、これがいる。こう。これもいる。あ、これもいる。いや、いるものばっかりやから、普段使ってるものだから、まあ、ここは いいでしょう。よし、これでいこう。入った。入りました。よし、これでいける。で、こっちに必要なものをポンポン入れて行けばいい。あ、見てた。コンタクトがいる。軽くなった。嬉しい。コンタクト、ババン。2個ずつ持っていくの、いつも。左目ない。全然なんか前貼ってね。右目のコンタクトが全然入らないんですよ。悲しいことに。今日半袖で行こうか、上着着て行こうか迷う。どうしようかな。上着着て行こう結局上着着るんかい。これでもいいけどね。まあいいや。でかいよね。モルカーついてる。かわいい。このモルカーかわいい。お気に入り。
上着着ていこう。髪の毛がまだあんまり乾いてないんですよね。そんなことよりこういうとこピッて。めっちゃ寝起きの顔してる。髪の毛も乾かさないと。ドライヤーする？ドライヤーする？それではドライヤーの儀に移りたいと思います。はい、皆さん行きますよ。音量注意下げてくださいね。いきまーす。3 3 3 3 2 2 2 2 1 1 1 1。いきます。ドゥで乾いたら昼ご飯。あれ食べたの1時とか2時とか。親戚に会ってきた、広島の。昨日広島とね、山口に親戚がおるんですよ、私の親戚が。
お墓参りは雨がひどくてできなかったから、お仏壇に挨拶してきた。親戚の赤ちゃんもいた。この前メールに載せたやつ、女の子載せた子と、あとなんか小学生と幼稚園の子と、もうちょっとちっちゃい子もいた。もう一回いきまーす、せーの、ふわと。よきよき。みんな今日は。サマーツアー2021サングラスデイズということで、今日から物販にあのサングラスが追加されました。サングラスデイズのサングラス、もし買っていただけた皆さんは1曲目で つけてください。サングラスデイズ、マハムサングラス持って行こうかな。サングラス持って行こうかな。サングラスデイズのサングラスでもいいけど、ショールームのサングラスってどこやったっけ。また行こうかな。どっちがいいかな。どっちも持っていこう。誰かつけてくれるかね。
あげるよ。これファンにしてもらって、めっちゃ昔に。あー、目になんか入ってる。痛い。携帯の充電何パーだと思う？ 75%。 やばい、聞く気がなかった今マジで。クイズにしようと思った瞬間答えてしまった。ゆうじさんかわいい、ありがとう。自問自答形式。そんなつもりじゃなかった。靴下履かなきゃ、靴下履かなきゃいけない。私の靴下入れ、ここから選ぶのいつも。どうしようかな。ピカチュウ、いつもでもこれ隣歩いたら恥ずかしいからやめてって言われるんですよね。でもね、スニーカービシャビシャなんよ私。そういえば、どうしよう。この前のね、雨で濡れたんよ。一昨日の雨で靴下びしゃびしゃなって、靴もびしゃびしゃなんよ。乾かすの忘れとったから、今日厚底で行くか。こればっかしは仕方がないからね。靴下しおりんでいきます。今日しおりん、眠たくてあんまり頭が回らん。僕の知らない君がいて、君の知らない僕がいる。じゃんじゃん、それが恋の始まり。サングラスで君はいつ。あ、いちごのポッキー持っていこうと。でも折れそうだから側面に入れとこう。こっちが入る。入った。折れた、折れちゃった、折れちゃった。いちごのポッキー、ランキング読まなきゃ。折れた。折れた。ランキング読みます。ジュさん、ヤスさん、ありがとう。ジュニマツさん、ありがとう。ジュチユジさん、楽しい時間ありがとう。朝から可愛い前歯が見れたし、いい
いい日曜日になりそうです。今日のライブ楽しんできてね、気をつけて行ってきてね。ありがとう、ジェイモームさん、ありがとう。キッシュシー、ありがとう。マイハチはマイハチのマーク、サハイさん、ありがとう。高松、楽しもうね、楽しもうね。ねえ、イカちゃん、ありがとう。ルピー、湘南のサイさん、マイハチ、雨に気をつけて寝てらっしゃいませ、ありがとう。一旦待ってます。ごいよ、サムチ、ありがとう。ユイ、ダイナスの香川楽しんでね。待ってるファンのために頑張ってください。私は待ってるお客様のために仕事していきます、頑張れ。さあ、昔からおじいさん、ありがとう。ダニチタン、写真ありがとう。これ楽しんできてね、ありがとう。よしよしよし、第一話ケイオプチさん、ありがとう。イエイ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 。どこって、あ、今日という日は皆さんにとって素敵な一日となりますように。せーの、はい、じゃあまた明日の配信でね。スペシャルギフト、コメント、カウント星投げありがとう。みんな、また明日です。あ、せー、あ、どこまで言ったっけ。せーの、バイチャ、いってきます。